はい、どうも、にまろです。暗黒界からちょっとお届けしてみます。まあ、前々回ぐらいの、まあ、動画で、前々前回ぐらいかな。なぜかネザーゲートが2つできるっていう、まあ、バグっていうか、まあ、そういう仕様があったんですけど、まあ、ちょっと前にあったアップデートでそれがちょっと直ってるかどうか見てみたいと思います。場所はここだよな。じゃあ、早速。突入。ダメだ、治ってねえわ。いや、まだわかんない。これを一回壊してしてやらいいんよ。壊して、勝手な黒曜石はやっぱ。壊してやって、もう一回こっちの現実世界から入ってちゃんと戻れるんかどうか。ちょっと暗いな。これでまたゲートできたらな、それはそれで黒曜石が簡単に量産できるっていう、まあ嬉しさもあるんですけど。で、どこだっけ？マップが違うやん。ここはネザーのマップ。こっちの方だよな、村があったのは。ちょっと寝よう。おやすみ。よし。村を見つけて、村に作ったネザーから入って出た時どうなるか。あったあった。これだよ。こっから出入りできりゃ嬉しいんだけどな。はい、入ります。な、8の2な。8の2。はい、出ます。よし、治ってない。治ってないな。ついでにもう一つネザーゲートで気になるバグがあったんですよね。これ、自陣のゲートの 形がおかしいっていう。まあ、これも直ってないみたいですね。バージョン1.22から1.23に上がったんですけど。まあ、今回はまあこの辺で。ではでは。